今日のお店は京都駅近く天ぷら合戦酒どころへそです。今年オープンの天ぷら中心の居酒屋、お酒は一律390円とリーズナブル。そして一品料理も様々で、新鮮な熊本直送の肉料理や京都らしい豆腐や湯葉、麩を使ったヘルシー料理、新鮮な魚介の寿司や刺身などを取り揃えております。天ぷらも種類が様々、食感が楽しいレンコンのエビ挟み揚げや香り良いキスの新緑茶揚げ、甘くてホクホクの栗の天ぷらや、柔らかい赤身をレタスで巻いてさっと揚げた和牛赤身レアなど、珍しいものがたくさんあります。名物だと酒のあてにぴったりな海苔天もおすすめ。たっぷりのイクラを乗せたこぼれイクラ乗せや、たっぷりのウニを乗せたこぼれウニ乗せなど見栄えが抜群です。風変わりな天ぷらをお楽しみください。エビでした。